おはようございます。秋総裁のコーチです。今日も3月の18日ですが、いい天気になりました。広島です。実はですね、葬儀者を選ぶについて、多くの方がやっぱりインターネットとかいろいろこう葬儀屋さんってどうなんじゃろうかって、初めての方はですね、されるんですけど、その中に特徴というかですね、やっぱり大切なことというのがやっぱりありまして、葬儀が気になってやれん人は、ある程度やっぱり計画を持って、まずどういう葬儀をしたいのか、家族だけでやるにしても、本当に近い人だけで済ますのか、それとも亡くなられる方の、友人知人まで広げるのか、そういうまず計画を持つということが非常に大切になるんですね。で、やみくもに葬儀業者に問い合わせても、葬儀業者の方もいろいろ、例えばお宅は何人ぐらいおってんですかとか、やっぱり人数というのが葬儀ってすごい重要なんです。で、このことについては概要欄にですね、いろんな葬儀やっぱり考えておられる方にちょっと参考になると思うんですけど、私がいろいろやったものをですね、ちょっと貼り付けておきたいと思います。やっぱり葬儀もですね、まず計画を持って、やっていただいた方がですね、計画を持つというのはどういうことかというと、やっぱり行き当たりばったりになるのはある意味しょうがないです。やっぱり自分の身内が危ない、自分の身内に何かあったらいいことはやっぱり考えてもないことです。いくら病院のお医者さんがですね言われても、やっぱり葬儀のことはもう頭によぎりとはない、もう最悪の課題はやっぱり考えてもない、やっぱりその思いが非常にどなたも強い思うんですね。でもその中でもやっぱりどう言ったらいいかな、葬儀をやっぱり考えとかんといざ終わってちゃいけんいう、やっぱりそういう計画を持たれる課題が多ってんです。で、そういった方の中で、やっぱり自分なりにですね、素人なりに葬式ってこうなるんかのいうことをメモかなんかにこう書き出されてるんですね。で、書き出した中で我々業者の方へいろいろ問い合わせをしてこられる。で、これがうちでもあり、何社ね、例えばいろいろご受会に入っておる地域の農協がある、まあいろんな葬儀を扱っておる業者というのは、我々のような葬儀専門の会社だけでなくて、いろんなやっぱり会社があるんですね。今言った冠婚葬祭ご助会もあれば、地域にやっぱり農協、やっぱりそういったところの葬儀をやっております。で、そういう中で葬儀者を選択してこう行かれる思うんですね。で、葬儀その会社によって全部当然やり方には違います。で、考え方も違います。同じ葬儀一つ行うにしてもですね。で、そこらを最終的に、どういうかな、自分の家に合う葬儀屋さんをやっぱり探す方もおられます。で、うちの会社なんかですね、どういう感じで葬儀が入ってくるかいうと、やっぱり以前うちで葬儀をしておる、方のやっぱり親戚の方、そしてそのうちで葬儀をした方が、知人の人がね、葬儀どうしたらいいじゃろうか言うた時に、やっぱそういう分の紹介、そしてお寺さんの紹介、こういったのがうちの葬儀の、全体数で見るとほとんど、占めてきます。お寺さんの紹介であり、親戚の方の紹介であり、友人知人の紹介であり、まあ俗に言う口コミという分なんですね。で、そういった分で、まあ、年間葬儀を取り扱っております。こういう形でうちの 株式会社秋総裁という会社は、そういう感じで行っとる葬儀社で、そこからですね、いろんな方がこう波及していく、まあ波及していくというかですね、いろんな方に良かったら良かったと、悪かったら悪かった、当然あります。そういう中で、うちの会社は今日までやってきとるということをまず頭に入れとってください。ということでですね、今日お話ししたのは、葬儀を行う上で心配でいけんと、中でどうしても葬儀のことをちゃんと考えたいという方はですね、やっぱりまず最初に、うちの家はどういう形の葬儀をしたいのか、家族だけなのか、それとも友人知人招きたいのか、今コロナの関係もありますから、そうどういうんですか、人数を広げる葬儀というのはですね、やっぱり当事者になられると控えられる傾向が強いです。そういったことをですね、概要欄に、まあ、参考になるような、ものをですね貼り付けておきますので、どうぞそちらをご覧になっていただいて、で、わからないことなど、なんかね、何でもいいです。疑問に思われたことがあればですね、質問していただいたら、私なりの回答をさせていただきたいと思っております。以上でございます。